フリーの菅野です。時間がないので事実の確認だけ手短にいきます。まずこれ確認必要がないんですけど、知事、播磨灘です。ずっと播磨だなって加山雄三みたいに言うてはるんですけど、播磨灘ですんで、先週も今週もずっと間違えてて、間違い打率10割超えてるんで、頼むんで兵庫県の地名ぐらいちゃんと発音してください。私としては播磨灘と言ってるつもり今も言い間違えてたよ。そこはご指摘は真摯に受け止めます。わかりました。もうここから先は事実の確認です。